新たな法の抜け道を使った囲い込みが今増えてるから気をつけてください。一般媒介を使った囲い込み。一般媒介っていうのは確かにレンズには乗っけなくていいんだけど、複数社に頼めるという売り主さんのメリットがあります。そのメリットを伝えずに、一社だけなのにさらにレンズも乗っけずに囲い込んでる。で、そこで仮にお客さんがいるから買い手さんはいるので、うちに入らせてくださいと言っても、そうなると手数料が半分になっちゃうから、それが嫌なので、自社で買い手さんもつけたいがために、それも入らせないような形で、レンズには法的に載せないでいいですよと胸を張って言える。だけど、お客さんにメリットのある複数社に頼めるってことは伝えずに、一社だけで一般媒介を結んで、レンズも乗っけずに囲い込んでるような業者が多いですからね。それは非常に問題があります。それに対して私、警鐘を鳴らします。怒ってるからね。それ気をつけてください。自分の家を頼むときに、専任媒介なのか、一般媒介なのか、一般媒介だったら先ほど言ったメリットをちゃんと聞いてるのかっていうことをチェックしてください。ぜひお願いします。